ならなきゃいけねえんだ。俺に耐えられるか。てやてやかの者の剣となれ。来るなら来い。陶器の渦よ、巻き起これ。あわよくば政権
やるじゃねえか。終わりだ。うわまたまた強く。風よ、集いて竜巻となれ。陛下をお守りするためならこの命いっ